こんにちは、石井でございます。何を話していいのかわからないんですが、先ほど人民党より感謝状までいただきましてありがとうございました。また内モンゴル人民党100周年本当におめでとうございます。中国の問題はですね、私たち日本人自身の問題ですので、内モンゴル、南モンゴルの皆さんを支援するというよりも、我々自身がモンゴル人の皆さんと共に戦っていると、そういうつもりで私はやっております。なので、共に戦う同士、先ほどの国会議員の先生からのメッセージもありましたけど、そういう気持ちでやることが本当に大事だろうなというふうに思ってやっております。今回本当に世界各地から集まってこられて、こういう会合が日本の国会の中でできたということは、非常に画期的というか喜ばしいことだなと思います。共に頑張ってまいりたいと思いますので、今後とも一緒に頑張っていきましょう。どうもありがとうございます。और लोगों ने आते समय दो जने Bayern ja, je weet dat een dat dit hier dat je dat zag, zo deze picture was toen doe ik dit hier dat je dat zag in Japan naar ons zee, maar je bent in de orang saudade ini मतलब Jibay ada masih atau baik ada sastra seperti di konstituen masih baikkan. この次三浦小虎先生も午後ということで午後にいらっしゃることになっていますので、次は作家で長年の知愛者であります、小滝徹さんのご説明をお願いします。私代読させていただきます。内モンゴル人民党大会へのメッセージ。日本から南モンゴル解放への連帯の挨拶を送りたいと思います。我々は中国共産党が行っている少数民族への弾圧、差別、その他諸々の同化政策に反対し、それに抵抗する人々と連帯する日本人グループです。現在、中国の少数民族地域は表向きの民族自治とは全く逆の国内植民地であるというのが我々の認識です。したがって民族自立の原則に従い、当該地域は独立ないしは高度な自治を獲得するのが当然の権利であると考えています。現在中国は民族識別政策により民族の自主独立を否定し、全ての少数民族の立場を民族の下位組織である族の立場に貶めています。すなわち中華民族なる架空の民族をでっち上げ、少数民族を中華民族ないモンゴル族、中華民族ないチベット族、中華民族ないウイグル族なる位置づけをなし、族の立場では民族自立や独立をなし得ないとの立場に追いやっています。ですが、そもそも中華民族なる概念は全くの捏造で、そのようなものはフィクションでしかありません。モンゴル人は立派な民族で、民族である限り民族独立の権利を正当に主張できるはずです。ちなみに中国には近代的な法支配がありません。さらには自分が作った法でさえ人為的に解釈する典型的な人治主義によって統治しています。したがって表向きには立派な法があり、そこでは親権が書かれ、宗教の自由が明記され、諸民族の尊重が謳われています。ですが全て守られていない。完璧にそれは秦さんの長期刑、追加刑、刑期終了後の拘束に端的に現れています。我々はこのような中国共産党による民族差別や弾圧に抗議し、民族自立を承認するよう要求するものであります。最後に民族自立、独立に邁進する南モンゴルの全ての人々に敬意を表し、連帯の挨拶に変えたいと思います。小滝徹。小滝徹先生は長年にわたって我々南モンゴルの活動を支援していただきまして、そして
また我々が出している「ノトク」っていう冊子の編集出版をやっていただいている方であります。Котаки багшуудад зохиолч манай өөр Монголын өмнөд монголчуудыг одоо олон жил их сургууль байхаас өөрөөсөө өөр Монголд явсан хүн байсан байна. Ингээд одоо олон жил биднийг одоо дэмжиж тусалж манай одоо сэтгүүл юунд одоо өөрийн гараараа хөвөл нийтэлж ирсэн одоо олон хэрэг дэмжлэг үзүүлсэн хүн нэг юм аа. 続きまして、政治学者で、ペーマガル博士、ペーマ先生は、幼い頃から、ふるさとを追われこの日本で、ここまで上り詰いた本当に我々の大大先輩の一人であります。長年協力していただき、いろいろな教えをいただきました。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。今日はエビル・ドルジンモンゴル国元大統領閣下、それから先ほどまでチベット亡命政府の代表アイリア閣下、さらには今まで日本で応援してくださった国会議員の方々、そういう方々からもう重要な話がありました。先ほど名簿を見たらたくさんの人が並んでますので、私は2、3分で終わりにしたいと思います。まず何よりも今までですね、活動を一生懸命頑張ってきたモンゴルの皆さんに心から敬意を表したいと思います。スチントさんは馬頭琴を弾いて誰よりも日本の中にいて最初にモンゴルのことを一生懸命やりました。それから古市さんは何度もいろいろ相談に来てくれて、そして今日まで日本で頑張っています。こういう人たちが始めた運動が現在日本でたくさんのモンゴル人が参加しております。チベット人、モンゴル人、ウイグル人、私たちは自分たちの国について貢献することは私たちのすべての人々の権利でもあり、また義務でもあると思います。誰一人が特権を持てるのではありません。ですからこれからもですね、運命共同体として私たちが一緒に戦うことが大事だと思います。中華人民共和国、旗を見てください。真ん中に大きな星があります。周りに4つの星があります。あれはある意味でですね、周りのチベット、ウイグルなどはその国々の4つの民族が同意したわけじゃなくて、ある意味でレイプしたんです。レイプして、そして中華大連合を作りました。レイピスト中国の支配に対して私たちがこれからも戦って自分たちの権利を取り戻して、自分たちが自由の自分たちが主になることを夢見て、これからも一緒に頑張っていきたいと思います。先ほど石井さんが短く喋ったから多分ですね、これからみんなあんまり喋るなというような意味だと思います。私もここで終わりにしますけれども、これからもみんな一緒に頑張りましょう。団結しないといけません。私たちが団結しなかったら喜ぶのは中国だけです。ですからお互いに助けていきましょう。以上です。ありがとうございます。ちょっとすみません。はい。Mongol ilukin jasa Victor Chua Turki Ofisi Aili wa Demçikçi parlamenti naramsı parlamenti duyukçu tapunde ada diye bir toçon ya yurun da
kami mendengarkan kata di ortodan 지진 화산다 합작자지 지선 이런 어떤 되게 덕이 나도와 우주도 하hat 이런 어떤 되게 해통 어서도 무슨 종기 것도 후진증 있으니 것도 하루 좀 쇼 아무튼 이때 다시다 팀치 집에 양호였어 이런 어떤 거 오는고 일 중에 어떤 한방 힌두도 세계 힌두도 한ter 자지다 했어요. 한ter 자지다 해를 쇼ありがとうございました。続きまして、世界ウイグル会議東アジア代表サオド・モハマドさんからよろしくお願いします。皆様こんにちは。こんにちは。本日の集会にお招きいただき誠にありがとうございます。民族の解放、民族の自立のために戦っている皆様とご一緒に私は光栄に思います。先ほどご紹介いただいたサウト・モハメドですが、この前日本に帰化できて、今名前は田中サウトになっています。本日、内モンゴル自民党設立100周年会議に参加しているわけですが、本日は中国の建国記念日、そしていわゆる新疆ウイグル自治区が成立の70周年の日でもあります。実は私たちも10月1日国際会議、シンポジウムやる予定ですが、エンフロバートさんから連絡があって、この会議の情報を知って、私たちは会議の日程を調整して、昨日30日、昔ウイグルにも東トルクスタン人民革命党という党が設立されたんですが、この党はモンゴルの内モンゴル人民党と関係があるかどうか私も詳しくないですが、でもウイグル人は歴史的にモンゴルと深い関係があります。ウイグル人もモンゴル人もルーツを探せば、郷土という北方民族郷土にたどり着くことができます。昔ウイグル人もモンゴル高原で国王朝を建てたことがあります。現在いわゆるウイグル自治区の北部もモンゴル共和国、そして内モンゴルと接しています。また文化的にもウイグル人はモンゴル人と深いつながりがあります。現在使われているモンゴル語は昔のウイグルの言葉、ウイグル語であります。そして私たち共通の言葉もたくさんあります。例えば英雄、私たちはバトルと言います。モンゴル語と一緒です。また金、アウトン、私たちもアウトン、モンゴルもアウトン、同じです。そして印鑑、私たちはタムガ、モンゴル人はタマガ、一緒です。同じ言葉もたくさんあります。深いつながりがあると思います。今日の本題に戻ると、中国には民族政策に関する制度は2つあります。1つは特別行政区、もう1つは民族区域自治制度。特別行政区もいわゆる一国二制度ですが、この制度もう今事実上崩壊していること、私言うまでもないですが、この民族区域自治制度は中国共産党が政権を取る前に最初に作った自治区は内モンゴル自治区です。政権を取った後、最初に作った自治区はウイグル自治区です。中国の憲法、そして自治区の法律にはすべての民族が一律平等と書いてあります。もしすべての民族が一律平等であれば、
どうしてモンゴル自治区のトップ等の職機、漢民族が担当しないといけないのか、ウイグル自治区のトップもう漢民族が担当しないといけないのか問いかけたいです。また自治区法律にも言語、経済、文化、いろんな自治権が定められています。しかし、この4、5年前、モンゴルにおけるモンゴル語教育の廃止、そしてウイグルでも事実上ウイグル語も学校から追い出されている状況です。もしこの教育の自治権があれば、どうして私たちは自分の教育を行うことができないのか問いかけたいです。結論から申し上げますと、中国には民族問題を対処解決する方法はないと言ってもいいです。一国二制度も事実上崩壊しているし、民族区域自治制度も機能していないです。さらに習近平政権になってから、習近平は中国人の夢、そして中華民族の偉大な復興など、中華民族のナショナリズムを高揚させる政策を強調しています。もし私たちが中華民族であるということになると、内モンゴルにいるモンゴル人の人々は中華民族になるんですが、モンゴル共和国のモンゴル人はモンゴル人になるんです。同じ民族は2つの民族になってしまうことになります。これもおかしい中国のこの民族の定義と私は思います。これからも皆様とご一緒に民族の解放、民族の自立のために頑張ってまいりたいと思います。ありがとうございました。ここで今、日本保守党衆議院議員、島田洋一先生がお見えでございましたので、ご挨拶をお願いしたいと思います。島田先生、よろしくお願いします。ご披露させていただきますが、今年ですね、2025年のノーベル平和賞に、秦さんを推薦した日本の国会議員、推薦サインをしていただいた国会議員のお二方、名前を出していただいています。松島先生が推薦をいただいております。ありがとうございます。Yunata narose hasyu to nami atau Shimada wa Kishun atau Kucing Sumada hoy mga korin tawon de mga hada koek Austrian hoy gokchi hada koek Norwegian tayo ni Shagna nominator sanatores hoy koni pagmenti kishin negum na皆さんこんにちは、ご苦労様です。日本保守党衆議院議員の島田です。以前からですね、石井さん、ご夫妻にいろいろご指導いただいてきました。Yun nabi hasyu to nami to Shimada gitu, tiba to yun nabi Ishi sang hinurdo hayuta yun hayakis jilsung masih yang ini to hayakis tak. 私、衆議院ではですね、法務委員会というところに所属してますけれども、これは扱うテーマとしてね、人権というのが入っているので、この南モンゴルの問題、それからチベットウイグルの問題とですね、この中国における共産党にある人権抑圧、これはですね、引き続き、過去何回か問題にしてきましたけれども、引き続き取り上げていきたいと思うのでですね、皆さんからぜひ最新の情報提供を継続的にお願いしたいと思っています。
나랑 우리 хордын хууль тогтоомжийн комиссд ажилладаг байгаа энэ манай комисс бол хүний эрхийн талаараа бас ярилцдаг юм а, хэлэлцдэг юм а. Тэгээд өвөр Монгол төвд оюурын асуудал, тэгээд одоо хятадын коммунистын дарамтлалын талаар бас одоо цаашдаа бас энэ ярилцаж явъя гэж бодож байна. Ер нь одоо та бүхнээсээ хүсэх зүйл бол ер нь одоо мэдээлэлээр хангаарай. Бидэнд мэдээлэл тогтож байна шүү. 我々日本保守党はまだですね、昨年、最初の、総選挙に出た、新興政党で、現在、勢力は小さいですけれども、自民党とか立憲民主党より、はるかに頼りになるというふうに言いたいと思います。ер нь одоо 2024 онд анх удаага манай нам бол анх удаага одоо сонгуульд оролцсон байгаа. Нэр дэвшүүлсэн байгаа. Одоохондоо нэг жижигхэн хацангуй жижигхэн одоо нам ч гэсэн либерал демократик нам бас үлдэн алжсэн намаас илүү одоо төшиг болон шүү гэж би хэлмээр байна. 私議員になる前からですね、北朝鮮による日本人拉致問題、今ずっと取り組んできましたけれども、その過程でですね、失礼、アメリカをはじめ、海外諸国も訪れて、各地の人権団体ともそれなりの関係を作ってきてますんでね、あるいはアメリカの政府関係者、議員などともそれなりの人脈はあるつもりなんで、そういうものも生かしてですね、主にこの南モンゴルをはじめ中国の人権問題、国際的にもしっかり日本が連携していけるように、大いに努力したいと思っています。Ер нь одоо би дээгээс одоо хойш сонгосороо болсон та бүхэн сонсож байгаа хаа юм одоо дараа хүмүүсийг одоо холгойлон авч явах, бодож авах тийм асуудлыг бас одоо би асуудлын үйл ажиллагаанд бас оролцож ирсэн. Тэгээд тэртэй холбогдоод нь одоо Америкийн нэгдсэн улс гадаад орнуудад явж тентхийн одоо хүний эрхийн олон байгууллагатай харилцаа тогтоож байгаа. Ер нь одоо цаашдаа ч гэсэн одоо хятадын хүний эрхийн асуудлыг Япон улс манай наран улс бас одоо оролцохыг одоо бодож байна. Бас энэ талаараа хамтран ажиллая гэж бодож байна. それではですね、本日のこの会が大変実りあるものとなるように祈っております。でもちょっと他の用事があるんでこの辺で失礼しますけれども、今後ともよろしくお願いします。Хороод өндөр амжилт болоход ерөөл хөшөлье гэж бодож байна. Анхаарал тавьсан баярлалаа. 島野先生、お忙しいところありがとうございました。ありがとうございました。その次に、ウイグル人権活動家で、また長年我々と協力と、一緒にかかった仲間の一人でありますイルハムマハムトさん、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。突然の指名でちょっと驚いています。今日実は1ヶ月以上前ウエスさんから連絡があってぜひこういう会議があると。私も久しぶりに十数年前から一緒に頑張ってた皆さんとお会いできるということも聞いて非常に嬉しく思って喜んで参加することを受け入れました。で長い間私たち一緒に一生懸命宗教の悪さを世界に
頑張ってきました。ようやく世界が私たちのことを本当である、私たちがしゃべっていることが本当であるということは気づき始め、宗教に対する厳しい対応をするようになってきました。やっぱりこれは私たちがコツコツ少しずつやってきた努力の結果であると思います。ですので私たちはもっともっと、さっきも山先生が言ったように、もっともっと心の中の少し残っていたゴミを全部捨てて団結してもっと力を大きくする必要がある。それを私たち将来が期待していると思います。今日皆さんと一緒にこの会議に参加できて、もう一度心から感謝申し上げたいと思います。ありがとうございます。Hoyusgat koyagasa yurunotonigo saremu orchoro isima yurunotonigo yatin communist nam hijiwaega no to udisni chung huyarijiwaega ne yak unen baina mu baina gitgi oto dithi dahni humus oto mediji hijiwaega hilsin baega ti mochirasa sarchita chigi sung oto hamtarji ajillat ene oto uidajidaga ilu oto hamroji Tuh, ya style itu buat jual. Yurun untuk untuk ini horor tu, pusat horor tu, horor tu masih bayar tak mana, kampung bayar tak. ありがとうございました。その次に香港の方が、ちょっと来られなくなったということで、香港のお一人ですね。で、香港民主女神代表、アドレス・リーさん、いらっしゃいますか。Honorable members of Parliament, distinguished delegates, and dear friends, my name is Ulrich Lee, co-founder of Lady Liberty Hong Kong in Tokyo. I thank the South Mongolian Human Rights Information Center for inviting me to this commemoration of the South Mongolian resistance. Our struggles are connected, and when the states erase language, memory of the right to speak, it strikes the foundation of democracy. Намайг Ulrich гэдэг би одоо Хонконгийн эрхчлөөний дагн гэдэг юмхүү байгууллагын төрийн бас байгууллагыг төлөөж орчиж байгаа. This week marked 11 years since the Hong Kong's umbrella movement, when a generation stood for dignity and the right to choose their future. Өнөөдөр одоо энэ жил бол Хонконгийн одоо шүхрийн борооны шүхрийн хөдөлгөөн гэж одоо байж ирсэн. Тэрний 11 жилийн болж байгаа. Since then, Beijing's national security law has dismantled civic liberties, speech criminalized, protest banned, and elections engineered. Тэрнээс өнөөдөр энэ Бээжингийн засгийн газар Хонконгийн эрхчлөлийг улааж одоо Хонконгийн эдийн бол одоо хамгийн үндсэн хүний эрхтэй хадсан байна. Хүний эрхийг талхсан орчтой талхагдж байгаа. Democratic leaders are imprisoned or exiled. Independence unions and leaders have been crushed. Одоо эрхчлээд арчлын төлөө тэмцэгч хүмүүсийг бол шорон хийж, Герман одоо бас аргус Хонконгоос одоо хариус танилцж байгаа. The world condemned Hong Kong's absorption into China's authoritarian system. There was little effect. Одоо энэ эжиг төрийн бодлого Хонконгд одоо маш хүчтэй явагдаж байна. For decades, many believed that integrating China into the global economy